どうも皆さん、翔輝です。さあ本日の動画はですね、こちらですね。はい、今季使うウェアが届きましたので、こちらはね急遽開封していこうかなと思います。っていうのはさっき届いたところで今日撮ろうかどうかすごく迷ったんですけども、まあ、せっかくね中の状態とか確認するんだったら開封レビュー撮ろうということで、今から開封していこうと思いますので、ぜひね見ててみてください。それでは行きましょう。はい、ということでね、まあ、早速開封していくんですが、今回ご提供いただいたのはベクターというブランドになります。ではね、早速見ていこうと思います。まずジャケットから見ていきたいと思います。これめっちゃいいの、これめちゃくちゃいいんですよ。はい、ドーン。はい、こちらでございます。白色、真っ白ですね。今年いただいたのは真っ白のウェアになります。で、胸にねこのベクターのこの V の字があって、で、他にはね、こう柄とかがほぼほぼ一切ないような感じになっております。で、作りはね、去年と同じですね。胸に、ここにね、ポケットがあったりとかして、まあ、使い勝手はね、かなりいいブランドになります。では次、パンツ見ていきましょうか。パンツもね、こんな感じでいただいております。パンツは、はい、これです。パンツも白です。白色もらいました。ただモデルは去年と全く同じモデルですね。おいただいた色だけが白色になってる感じになっております。で、この作り自体もそんなに変わらないですね。こんな感じという感じで、上下真っ白で今年はちょっと滑ることが多いんじゃないかなと思います。で、次いただいた小物を紹介していこうと思います。まずビニーかな。はい、こちらビーニーもねいただきました。はい、で色はねこんな感じ、グレーかな、グレーかな、グレーに見えるそう、グレーをいただきました。で、結構ねこの薄手の生地のビーニーなので、ヘルメットの下とかにかぶっ、ヘルメットの下にかぶるビーニーにちょっと使っていこうかなと思ってます。で、最後ゴーグルですね。ゴーグルもね、ベクターさん出してて、ゴーグルもね、いただきました。で、これちょっと、開けるのが大変そうなんですけど、いやー、これ。うわ、すげー厳重に包装されてる。はい、出てきたー。はい、こちらですね。こんな感じのゴーグルをいただきました。で、どうかな？目見えるかな？見えないかな？中のフィルムがそうかな。よいしょ、こんな感じです。あ、でもちょっと目見えるかな、見えるけど、まあ、大体ブラックの若干ミラー入ってるような感じのゴーグルをいただきました。まあ一回ねちょっとこのセットアップ今から着てみようと思います。はい、というわけでね、いかがでしょうか。実際にねちょっと着てみました。マジで上下真っ白です。そう、でも結構ねやっぱり上下白は個人的にはしっくりくる組み合わせにはなってるんじゃないかなと思っております。ちょっと価格下げようかな。こんな感じになっております。結構吹雪の時とかはね、いろいろ見づらいかもしれないんですけど、こうなんだろう、全体的にだいぶ動きやすくていい作りのウェアなんじゃないかなと思います。ということでね、まあせっかくなんでゴーグルもちょっとつけてみました。いかがでしょうか。こうやって見ると結構なんかスノーボーダー感あるんじゃないでしょうか。まあな、そうですね、まあ人それぞれウェアの好みあるとは思うんですけども、僕はねこういう感じのウェアがとても好きなので、今回いただいたこのベクターさんのウェアとても気に入っておりますので、ぜひもしこの上下真っ白のウェア見かけたら、ゲレンデでも声かけていただけるとね、とても嬉しく思いますので、皆様よかったら声かけてみてください。それでは本日の動画ね以上で終わろうと思います。今日はもう本当に開封するだけの日になりましたが、まあ、後日ね使用レビューとかもちょっと撮ってみたいなと思ってますので、ぜひ皆さんそちらの方も楽しみに見てみてください。それでは本日の動画は以上で終わろうと思います。ありがとうございました。